はい、どうも国会給仕調査整備士高橋直樹です。はい、今日はタントの L375L385 タイプの担当なんですけれども、エコアイドルの点滅ですね。メーターのところにですね、エコアイドルの異常ということでですね、エコアイドルのランプが点滅するということがよくありますけれども、こちら解消するにはですね、診断器ではなくてヒューズを抜くという作業が伴います。はい、これはですね、始動時電源電圧低下異常というコードが入りますけれども、今回はですね、まずタントなので ECU-B というヒューズが一つと、あとはバックアップというヒューズを、これ2つ、同時に抜くという作業になるんですけれども、これは抜くとね、リセットの完了にはなりますけれども、ただですね、今回、起きた事例がですね、ちょっと他の、業者さんから相談を受けたんですけれども、そういうことを行ったら P レンジとね、D レンジが交互に点滅する、あのメーターの中の P レンジと D レンジですよ、あれの表示がですね、交互に点滅するということで、これは何でかなということでご相談を受けました。いろいろお話を聞いたところですね、正常に作業はしていたようです。っていうのもですね、同じダイハツ車でもですね、その抜くヒューズっていうのは車種によってちょっと違ったりしますので、まずその業者さんに聞いたところ、ECU-B の10アンペアと、あとはバックアップヒューズの15アンペアですね、こちらの方をちゃんとやったようなんですよ。ただ、結果としてですけれども、ちゃんと刺さってなかったんですね、ヒューズが。バックアップヒューズっていうのは割と刺しやすいところにあるんですけども、 ECU-B のヒューズのところがですね、その囲っているところがですね、ちょっと高くなってるんですよ。ということで、どうやら暗いところで作業をしたらしいです。車がかからなくなって、バッテリーを暗いところで交換してからということだったので、どうやら、そのヒューズがですね、ECU-B のヒューズがうまく刺さってなかったんですね。刺さってはいたんですけれども、ヒューズの足がこうずれて入ってたって言いますか、もう一度、抜いて、しっかりライトを照らして刺したところですね、治ったと、いうことだったんですけども、そういうことがありますので、これを刺す際には、ちょっといつもより注意して刺していただければなと思います。で、今回の事例はですね、そういう作業をしたところですね、余計おかしくしちゃったのかなっていう、そういう事例だったんですけども、ということで、あの ECU-B、これを刺さないとね、そういうことが起こるということでございます。 あとはですね、あの事故の際に、フロントもしぶつけちゃった場合にですね、そのヒューズが切れてしまう、で、それが原因でスターターモーターが回らないとかですね、その状態で行動を見ますと、ご覧の ECU 通信異常、あとはですね、ご覧の ABS 通信異常というコードが、出るはずです。そういうこともございますので、やはり診断器をつないでいただいて、一度、状態を確認していただくっていうのがいいのかもしれません。ということで、今回のお話は、その ECU-B が断線すると、そのメーターのところ P と D がこう繰り返し点滅してしまうということと、ヒューズを刺すところが一段、深くなっていますので、そこら辺はきっちり差し込んでくださいというお話をいたしました。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録をしていただきまして、また次の動画もぜひご覧ください。それでは。